はあ、アスガルズの一部じゃ。じゃがこいつはちと様子が違うの。違う。ほれ、どうにもきな臭くてな。何でも分析しないと気が済まない。なんとまた、これは牢獄か。そのようだな。進みましょう。何か見つかるかも。ずいぶん深いわね。下へ向かいましょう。下か。当然アスガルズの牢獄の最下層なら危険とは無縁じゃろうしな。クレイタス燃えとるぞ。帰るんじゃ。エインヘリアルがラグナロクを生き延びたなら囚人もまだいるかも。確かめるぞ。残念じゃないの。占領下で歯向かうドワーフたちが大勢エインヘリアルにさらわれたが、こやつもその一人じゃろ。位は高くないようじゃな。オーディンは何のためにこやつを捕らえたんじゃ。情報を得るためでしょうけど、得た後に生かしておく必要はないはずだわ。
この鎖も使ってみる。わからないわ。庭しか知らね。夢見草は枯らさないようにするのがとても難しい花なのに、精一杯努力したみたいね。ならばお前が持っていてやれ。うん、
君なのか。紛れもなくわしじゃよ。外が騒がしかったが、もしオーディンに知られれば。オーディンは死んだ。やっと世界が解放されたの。もう安全よ。やつがアースガルズもだ。アース神族の支配に終止符が打たれた。なんとも信じがたいことだ。君は？こやつはクレイトスじゃ。クレイトス、どこかで聞いた名だ。寝床と食事がいるでしょ。いや、今はひとまず今聞いた話について考えたい。悪いが一人にしてくれるか。もちろん。今は世界の狭間に住んでいるの。落ち着いたらいつでも来て。クレイトス、初めて会った気がしないな。じきに思い出すだろう。また会おう。気遣いは嬉しいが、私は平気だ。平和な世の中か。少し一人にしてくれないか。本当に本物なのか。あんなことがあった後では信じがたいが、オーディン亡き今疑う必要はないじゃろう。いずれまた会えるわ。必ずね。行きましょう。この牢獄の役目も分かったな。ここにいたのは全員オーディンが成りすましていた者たちじゃ。納得ね。成りすます本人にうろつかれては困るもの。なぜ殺さん。生きている方が魔法の効果が高まるのよ。そうじゃ。オーディンにしてもテュールは殺しておきたかったじゃろうが、生かしておく方が使い道があったんじゃよ。この地に戻った真の軍神はこれからどうなる。長く幽閉されていたし、羽を伸ばしたいはずじゃ。お前さんたちも気持ちはわかるじゃろう。